頑張れ泳げたいやきくん。魚 AI、というスタートアップに、日本の3メガバンクプラスいろんな大手10社が、計100億円出資したというニュースですね。いや、やっぱり日本流のメガベンチャーの作り方、ユニコーンの作り方っていうのの一つの考え方かもしれないですね。アメリカみたいに大金持ちのファンドがあんまりないので、大型ベンチャーができにくいのが日本の性質なので、こういう可能性のある会社にはこういうやり方が日本流の護送船団方式はありなんじゃないかと思います。